その日は5月だというのに、雨が降って肌寒い日だった。夫が傘を持たずに家を出たことを思い出し、帰宅時間に合わせて傘を持って駅まで迎えに行った。私と夫はもう結婚して20年になる。付き合っていた時はよくこうして横に並んで歩いたものだった。並んで歩くの久しぶりだね。ああ、そういえば、そうだな。二人で出かけても車だもんな。運動がてら、たまには一緒に歩くのもいいわね。手でもつなぐか。今さら恥ずかしいわ。私たちはもちろん昔と変わらずにラブラブなんて関係ではないが、仲はいい夫婦だと思う。休日には一緒に買い物に行って、時々夫が作ってくれる夕食を楽しむこともある。ただ、私たちの間に子供はいなかった。おい、あれ。ふと昔を思い出しかけていた私に、夫が声をかけてきた。そして夫が指さした方を見て声も出なかった。雨が降ってる中で、女の子が傘も持たずに立っていた。それも、もらってください、と書いた段ボールの中に。段ボールにもらってくださいって、なんかの悪ふざけ？捨て猫みたいなことして。悪ふざけだとしても、たちが悪いぞ。私と夫は女の子に近づくと声をかけた。こんにちは。声をかけられてビクッとした女の子に、夫が傘を差してあげている。お父さんとお母さんは？私の問いに、女の子は首を横に振った。お父さんはいない。お母さんの彼氏がこの段ボールに入っていれば、お金持ちが拾ってくれるから入ってろって。私と夫は顔を見合わせて目を丸くした。子供の虐待の事件はテレビでも扱われているが、本当に子供を捨てる人間がいるなんて思ってもみなかった。夫が警察に連絡を取った。そして自分の住所を言うと、雨に濡れていて寒そうなので、一旦家に連れて行って暖を取らせてもいいかと許可を取っていた。私たちは瞳と名乗った女の子を連れて家に帰ると、女の子にお風呂に入るように言って大急ぎで服を乾かした。お風呂から上がってきた女の子の髪をタオルで拭きながら、私は再び昔のことを思い出していた。私には一人息子がいた。もしその子が生きていたら、今のこの子と同じくらいの年になるはずだ。ほんの数年だけ、私の子供として生きていた可愛い息子。女の子に服を着せながら、ふと見つけたあざに私は手を止めた。赤い蝶々に似た形のあざだった。おばちゃん、どうしたの？なんでもない。早くお洋服着ないと風邪ひいちゃうよね。私は動揺を押し隠して女の子に笑いかけた。息子にも同じようなあざが足にあった。そんなはずはないと思いつつも、私の脳裏には一つの考えが浮かんでいた。この子はあの子の生まれ変わりではないか。洗面所から居間に向かうと、夫がホットミルクと私たちの夕飯用のうどんを少しお椀によそって用意していてくれた。うどんは好きかい？うん。それはよかった。お腹空いていると思って。うん。お腹ペコペコ。おかわりもあるからね。本当にお腹が空いていたのだろう。女の子はつるつると音を立て、うどんをすすって食べていた。お風呂上がりのピンク色の頬に美味しそうな笑顔を浮かべ、不器用な手つきで箸を使って
食べている。おばちゃんちのおうどんにはかぼちゃが入っているんだね。かぼちゃは嫌い？甘くて美味しい。今まで食べたうどんにはネギしか入ってなかったよ。そっか、うちのうどんはいろんなお野菜が入っていて豪華版なんだよ。そうなんだ。だから美味しいんだね。なんて可愛いのだろうと思って見守っていると、家のチャイムが鳴った。警察だった。夫が女の子を見つけた状況を説明し、警察官がそれを熱心にメモしていた。警察官の話では、女の子の家を探して両親に引き渡すか、もし親がいなくなっている場合は、児童養護施設に送られることになるという。養護施設ってことは、里親とか養子縁組をしてくれる家族を探すことになるってことですか？そうですね。実の親に渡すことが一番ですが、こんな風に育児放棄した人間となると、引き渡しが妥当かどうかも考えものですし。うどんを食べ終わったひとみちゃんは、しばらくするとうとうとし始めていた。きっと雨の中で怖い思いをして立っていたのだ。疲れてしまったのだろう。大丈夫だよ。眠っていいよ。私がひとみちゃんを膝の上に抱き上げると、胸に頭を預けて眠り込んでしまった。少し体温の高い子供特有の甘い匂いがした。聴取を終えた警察官がひとみちゃんを抱き上げて家を出て行くとき、私は寂しくて仕方がなかった。それから数日、ほんの数時間一緒に過ごしただけのひとみちゃんのことが気になって落ち着かない日々を過ごした。夫にしても新聞を読んでいたはずが、どこか虚空を見つめているような場面を何度も目にした。ひとみちゃん、どうしているかしら。気になるな。なあ、警察にその後を聞いてみてもいいよな。そうね。聞いてみましょうよ。夫が電話で確認すると、ひとみちゃんはやはり養護施設に引き取られたということだった。住んでいたアパートは夜逃げ状態で荒れ果てていたらしい。近所の人の話では、母親と二人で住んでいたようだが、若い男がよく出入りしていたので、その男と逃げたのだろうということだった。私たちがその養護施設にひとみちゃんに会いに行ってもいいのでしょうか。夫は思いがけないことを電話口で言い出した。だが、それは私もずっと口にしたいと思っていたことだった。警察官は会いに行ってもらっても構わないと言って、引き取られた養護施設の場所を教えてくれた。私と夫は早速養護施設に連絡を取り、次の週末に会いに行くことにした。養護施設に着いた私たちを少し血色の良くなったひとみちゃんが走って迎えに来てくれた。おばちゃん、おじちゃん。ひとみちゃん、元気だった？うん、友達もできたんだよ。それはよかったわ。ひとみちゃんにプレゼントも持ってきたの。私は施設にいる子供たち全員に行き渡るようにとカップケーキを焼いて持ってきていた。そしてひとみちゃんにはお絵描きが好きだという施設の職員さんの話を聞いていたので、色鉛筆とスケッチブックを持ってきたのだった。施設には10人ばかりの子供たちがいた。みんなが持ってきたカップケーキを美味しそうに食べてくれていた。今回はわざわざひとみちゃんに会いに来ていただいてありがとうございます。この通り元気に友達と過ごせています。そのようですね。とても安心しました。ところで、ひとみちゃんは今後どうなるのでしょう。そうですね。実の親御さんは育児には熱心ではなかったようですし、
行方がわからない今は、実の親に代わって育てていただける新たなご家庭を探すことになると思います。それは私たち夫婦でもいいのでしょうか？私は夫がそこまで考えていたとは思わなかったが、同じ気持ちだったので、こちらをじっと見つめる施設長にうなずいた。実は私たちには生きていたらひとみちゃんぐらいになっていた息子がいたんです。でも、その子は事故で亡くなってしまったんです。そんなご不幸が、もちろん、その子とひとみちゃんが別の人格であることは分かっています。でも、あの子が経験できなかった人生をひとみちゃんにあげることができるなら、こんなに幸せなことはありません。私たちの話を一通り聞いた施設長は、私たちにも親になる資格はあると言ってくれた。そのための審査やトライアル期間があるが、手続きをしましょうと言ってくれた。私たちは毎週のように施設にひとみちゃんに会いに出かけた。そして里親として一緒に過ごすための準備期間として一緒に旅行に行くことになった。秋が近づく季節だったので、電車で田舎の方へ出かけ、一緒にぶどう狩りをしようということになっていた。赤いリュックを背負ったひとみちゃんが、楽しみで仕方がないという雰囲気でスキップしながら歩いていく。その両手は私と夫につながれていた。電車に乗っても、ひとみちゃんはずっと窓の外を見つめて、目を輝かせていた。私も昔息子を連れて電車に乗った日を思い出していた。まだ小さな息子は電車に乗ることが好きだった。まだ言葉も話せない時期から電車に乗ると上機嫌で笑っていたのだ。これがパパの運転する電車ですよ。そう言うとキャッキャと声を上げて笑っていたのだ。あの時振っていた丸い手が今も目に浮かぶ。すごい黄色いね。不意にひとみちゃんの言った言葉に私は顔を上げた。そうね。もう稲が実って黄色くなり始めているのね。綺麗だね。これと同じ色のお布団見たことある。お布団？うん。お布団にかけてあったよ。黄色と白とオレンジのやつ。そっくりだよ。ひとみちゃんが窓の外の景色を指さしていた。私もそれを眺めながらハッとした。ひとみちゃんの言っている布団に思い当たることがあったのだ。夫を見ると、夫も同じ思いを持っているようだった。ひとみちゃんの言っている布団はパッチワークのことだ。私がかつて作った黄色と白とオレンジのパッチワーク。それは息子のベビーベッドにかけていたものだった。そのお布団、どこで見たんだい？どこかな？わかんない。施設のベッドは真っ白なシーツにピンクの布団カバーだった。実の両親と暮らしていた部屋はゴミだらけでパッチワークの布団などあるはずもなかった。だとしたら。ねえ、施設長の先生がおじさんとおばさんがお父さんとお母さんになってくれるって言っていたけれど、本当？そうよ。ひとみちゃんが嫌でなかったら。ひとみ、初めておばちゃんとおじちゃんに会った時、おうどんを食べた時からね、ずっとお父さんとお母さんになってくれたらいいなって思っていたの。本当に？うん。私には本当のお母さんがいるのに、おばちゃんに抱っこされたら、すごい嬉しくて、おばちゃんがお母さんなんだって思ったの。あのおうどんもね、今まで食べたことのあるおうどんと全然違って、お野菜がいっぱい入ってた。かぼちゃが入ったおうどんなんて初めてだったの。でもね、また食べられたって思ったの。なんでかな。
私と夫は共に手を取り合って涙をこらえて笑った。亡くなった息子がミルク以外に大好きだったのがかぼちゃだったのだ。本当にひとみちゃんはもしかしたら。この6ヶ月後、ひとみちゃんは正式に我が家にやってきた。これからは家族として一緒に生活していける。そして明日はひとみちゃんの小学校の入学式の日なのだ。部屋の勉強机に赤いランドセルを置き、明日着ていくワンピースを嬉しそうに眺めていたひとみちゃん。嬉しすぎて寝れないと大騒ぎしていたが、今はベッドでぐっすりと眠っている。そのベッドを覆っているのは黄色いパッチワークの布団カバーだった。すっかり大きくなって、でも寝顔は初めて会った時のままね。かわいい寝顔だ。俺たちも明日親としてちゃんと送り出してやらないとな。私たち嬉しすぎて泣いてしまいそうね。そうだな。おっと、ビデオの準備もしておかないと。夫は完全に親バカになっている。お姫様みたいな瞳を映像に残さないなんてもったいないと、仕事帰りにビデオカメラを買ってきたのだから。かくいう私も明日のためにひとみちゃんの新しいカチューシャを用意していたりする。私たちはひとみちゃんを本当の娘として大切に育てていきたいと思っている。血はつながっていない。でもひとみちゃんは確かに私たちの大切な娘なのだから。この安らかな眠りをこれからもずっと守っていきたいと思う。